見たかい、どうぞ聴いてください。オリーブの失神曲でした。オリーブも一応失神したんですよ。オックスの弟バンドですからね。テルミーを久しぶりに歌ってみたいです。Won't you back again?
高見さんはね、もう失神した人ですから、ね、自分で楽屋に運ばれなかった？いや、あの頃は小学生だからその頃小学生さあ、それでは今度はね、皆さんご存知のアリスのナンバーから1曲いってみましょう。ジョニーの子守歌、どうぞ聴いてください。